手のごとく予定を急遽変更してね、水間観音の駅の一つ手前、その何でしたっけ、三ツ山口でしたっけね、という駅で降りましたよと。なんでかというとですね、今沿線ずっと乗ってきてね、今回の企画、良かった点と、まずい点が いくつか出てきました。良かった点、やはりターミナルの企画はこれやりやすいと。もうあと三ツ間観音行ったらいいだけですから、そうですね。でやりましょう。で、駅間散歩も結構楽です。どこも駅間が詰まってます。なんせ全部歩いたって6キロですから、この前一箇所と、ね、伊勢沖津から歩いた時の一駅間よりも短いですからね。これはいけるぞと。ただ、問題点も分かってきましてですね、この駅はあるのかな、あ、あるぞ。これ、あ、三毛山口っていうらしいんですけど、今沿線ね歩いとって、もう一つね、うちのね今、肝になってる企画といえばあれですよ、駅構内にある名所案内のね完全制覇をやろうってことだったんですけど、そんなにね名所案内あるのかなと思ったらね、この水間鉄道さんはかなり沿線の観光振興にご熱心なようでして、なんとねこの水間観音の一つ手前の駅でもこんなにしっかりとした駅構内、駅のここが多分改札跡ですもんね。じゃあここは構内ですよね。あるんですね、結構がっつりと、駅構内の名所案内、これがねほぼ全駅に、パッと見とった限りほぼ全駅にどうもあるみたいなんで、駅の名所案内これはやらないぞと、これは相当いっぱいあるぞということなんで、ちょっと急遽降りてね、ちょっと今これを確認してみましたけど、この場合は何、全米、貝塚市立全米ランド、平成4年開館で朝の9時から開いてるみたいです。日月間は5時まで開いてるみたいですけど、見学無料でやってるみたいですねっていうのが、比較的近くにあるのかな、これノコギリ屋根の工場とか、なんかでこういった観光情報いっぱい書いてあるんですよ。果樹園もあるらしいし、まずいな。これ駅で、まあどうせ間にあって1つか2つ、もしくはもしかしたらないかなと思ってたんですけど、いやいや、バリッバリあるな、まずいな、これ全部って2日間じゃ無理だろう。おお、しかもちょっと行ったとこまで行かないといけないみたいですかね。全米ランドはあのティッシュはね、こっちの通りに出ないといけませんね。あ、でもこれは後でいいかな。とりあえず水間観音の方で歩いて、そう、あとセブンイレブンが間にあるらしいんで、そこでねチャージもしとかなあきませんからね。そう、ヤブ果樹園、果樹園が多いみたいですね。で駅前はすぐに三ツ松交番ってなってますね。三ツ松っていうと一つ隣の駅の名前でしたけどね、普通に歩いてたらよさそうかな。一つ隣の通りに出といた方がいいのかな。さあ、これまっすぐ行ったところにあるのかな。あ、見た、これまっすぐ行ったらいいみたい。ん？あ、じゃない。もう一つ奥だ。うん。もう一つ奥だ。え、なんなら、三ツ松の近くにあったんだ。ちょっと手前でよかったんだな。うん。うん。あ、いいや。近くだからそっちまで歩いてみましょう。これは何なんでしょうね。農協さんが使うやつみたいですけど、営農センターですからね。渡っときましょう。よし、歩道がありますからね。いや、こういう時にこんなに広い歩道があるといいですね。まあ、スクールゾーンってなってるからそれでかな。結構ちゃんと道幅確保してありますもんね。で、その前の道出たところにセブンイレブンあるみたいなんで、とりあえずセブンに寄ってきましょう。ああ、あそこにあるわ。これ渡ってくるか。そうですね、結構立派な道だ。ここは、あ、学校かと、なんだろうなとも思いましたけど、大阪川崎リハビリテーション大学、
大学なんですね。へえ。体育館ってなってるからあれか。へえ。あったあったあった、セブンイレブンあった。飲み物はまだありますからね。ちょっとお手洗いとジャージと、おにぎりでも買っていきましょうか。さあ、ということでね、セブンイレブンでね、ジャージ、お手洗いと、そして水分補給用のね、お茶を確保して、もうこれで万全でございます。もうあとね、ちょっと駅員さんにね、水間観音のね、行き方だけ念のため確認しておきましたんで、でこっちの方でやっぱあっとるみたいなんで、そのままずっと行こうと思います。しかしあれですね、車移動でこの前カーマホームセンターでこれ生放送の時にキライと話したところですけど、カーマホームセンターで買ったギアが全部いい具合に効果を発揮してますね。椅子ね、買いましたよって話がでっかくしてましたけど、あの椅子もね、最高に座りが心地が良くて、本当2時間ぐらいの作業をした後に疲労感が全然違います。これはいい買い物だなっていうのもありましたし、あの車のね、中につけたあの ESB の充電器ね、あれがね、何せ今まででしたらね、あの前日ね、四日市からこの岸和田に来るまでの間にね、あんだけ回しまくってましたからね、もうすでにバッテリーを使い切ってるぐらいの勢いですけど、現段階で、まだ全ての、バッテリー合わせて一メモリしか入ってませんからね。いや、これは効果絶大ですよ。いいですね。で、このまま進むとりあえず行ったらいいみたい。どっかで一つ折れると分かりやすいって言うとったんで、多分さっきのあの駅前の道でしょうね。あっちから行くと分かるようにみたいですけど、ですので、まあ、信号の変わったタイミングで向こう側に渡ろうかな。あ、で、これを、水間観音までのね、もう駅間散歩ってことにしちゃいますからね。相変わらず、この自己承諾っぷりね、ですけど。あ、ちょうど信号変わるから、これで渡っとこうかな。よし、いいね。いい感じ、いい感じ。ここで行きましょう。よし。まあ、ガソリンはどうしても、リッター10円ぐらいで、こっちの方が高いですけど。157円、あ、隠れてる。157円らしいです。まあですからちょっとね、お値段やっぱ張りますよね。うん。でこっちの方に来るとまた大桑が結構出てくるんですね。はいはいはい。あ、でその道か、下ったところな。あっちから行くといい具合できそうですね。うん。汗はかきますけど、まあでも今セブンでね、麦茶ね、買いましたから、これでミネラル補給もできますからね、熱中症対策も大丈夫でしょう。よし、野望してほしいな。今回の、私、グッズのチェックとかしてないんですけど、グッズに帽子があったら即買いですね。よし。だって、こっちを歩いていった方がいいみたいね。そこが水回鉄道ですね。よし、よし。大丈夫そう、大丈夫そう。よし。あ、さっきの電車が多分折り返してくるのかな。折り返し早いですね。あ、もうそこに電車止まってるのが見えるわ。多分ちょっとカメラだと見えないかもしれませんけどね。見える見える。あれはでも車庫かな。あー。なるほどなるほど。そうだ。車庫が近いみたいですね。で、三つ松に。はい。信号よし。行きましょうね。あ、なるほどね。こっちは信号があるわけじゃないですね。あ、見えてきた、見えてきた。あ、あれは多分車庫なんでしょうね。あ、ありますね。止まってますね。おー。ヘッドライトの感じが結構歴史を感じますよね。あ、じゃなくて向こうに着く列車やったんや。こんな感じなんですね。でもなんか青のラインでこういうデザインだと、あれですけど、地下鉄の鶴舞線
名古屋の地下鉄の鶴舞線の、昔のね、初期の、車両を思い出しますよね。なんか、ちょうど、ラインカラーも、水色に近いね、ブルーでしたからね。鶴舞線はよく乗ってますからね。まあ、何せ、中京でしたからね、私が。トヨタキャンパスの方ですけどね。今回の動画からね、新規で見ていただく人もきっと多いだろうというね、見越して作ってますからね。ですから無理やり予定を書いてこれお盆にぶつけようと思ってますからね。さあどうなるでしょうね。でここが郵便局ってなっとるね。じゃあ駅近い、あ、もうそこが駅だ。でこれ水間の郵便局。ここは周辺やってた感じかな。今は周波やってない感じかな。トップ定局になってる感じですよね。あ、でも ATM は土日も6時までやってるんで、あ、これは便利ですね。いいですね。よし。ただまだそうか、9時前なんだ。お、撮ってますね。お、撮っとるなと思った。これはいやー集まってるわけが、なるほどなるほど、まあ、今回のイベントのメインですからね。あ、これがあれですかね、特急西園寺港とかに使われる車両か。あ、今ちょうど止まってるんですね。回送になってるからこのまんま、そっか、車両基地から送り込みをして、で、あれか、そのまま最初は特急水間港で使うんでしたっけね。そう、貝塚からそっちの運転口に使われるということで、で、多分それに乗ってくる人がメインで多いだろうということで、うちのところではね、あえて そこは一回外して、それが到着するまでのね、水間観音のね、この駅前の様子をお届けしようと思います。一応駅前のところ、あ、でももうだいぶ多いですね。これで駅前なんだ。おお。横断歩道がそこにあって、駅前向かいに来る人も多いですね。さあ、駅前まで来ましたけど、ほう。あ、でっかく案内も載ってるわ。1号ポストもありますね。立派な駅舎だ。うん。